視聴ありがとうございます。今回はアデニウムの管理方法と仕立て方を説明してもらいたいと思います。仕立て方は難しいので真似しないでください。はい、皆さんいつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、ちょっと、まあ、結構人気が出てきてる、植物の一つとしましてアデニウム、アデニウムに関して、皆様にちょっとね、説明したいなと思います。アデニウムというのはいくつか種類がありまして、一番人気があるのはアデニウムのアラビカムです。これがアデニウムのアラビカムという植物です。原産地はタイになってます。タイですね、はい。で今すごいね、あの開根植物って皆さん聞いたことありますかね。この根元がちょっとねガチッとしたねコブみたいになってるものを開根植物って言うんですけど、すごくね今、人気のある植物でもあります。でこれなぜ今ね皆様に、おすすめするかと言いますと、市場に出回るようになったわけなんです。でこれ3年か4年ぐらい前は本当に数が少なかったんですよね。でもここ1年あのこの、アデニウムのアラビカムを作る生産者も年々増えてきまして、普通にね店頭で販売されるようになりました。でこれがね実を言うと10年ぐらい前、もうちょっと前かな、だいぶ前は値段つかなかったぐらいあんまり人気がなかったんですよね。で5年ぐらい前からすごく人気が出まして、5年ぐらい前だとこのサイズで5、6万してました。で今はこのサイズでですね、だいたい1万円から2万円形にもよります、はい、にもよりますし、ちっちゃいものだとだいたい2000円から3000円で手に入ることができます。ですごくね丈夫で、かつ簡単な植物です。はい、ぜひね皆さんね、今買い時、ね、あの生産者も増えてますし、ちょっとこだわった園芸店とかだったら必ずあります。はい、でもホームセンターにはないかな。はい、でうちはちょっとね結構力入れて置いてますんでね、今回このアラビカムね、アデニウムのアラビカムを説明したいなと思います。原産地は、タイです。花色はこういう風なね咲きます。僕大好きなんですよね、お花も咲いてこの樹形がすごい好きです。で注意ポイントだけお伝えします。皆さんカラス原因ですね、冬一切水をやったらダメです。本当にやったらダメです。はい、もう11月ぐらいから断水といって水を断つというね、冬の間は水をやらないでください。で春先だいたい15度ぐらいですね、15度以上になったら外に出してください。もう家の中に直射日光ガンガン当ててもダメです。正直なところ外に出して、日光大好きです。はい、もう外に出して雨ガンガン出てもらえばいいです。もう20度超えてももう雨ガンガン出てください。タイは直射日光ガンガン当たるところに置いてあります、これは。はいね、で僕はもうタイまで買い付け行ったこともありますんでね。でもやっぱタイってやっぱ冬もうずっと年中20度以上あるんですよね。ね、で日本っていうのはどうしても20度以下の時あるじゃないですか。9月ぐらいから9月10月11月12月1、2、3で、そういった時はですね必ず室内に入れてください。であとですね、虫ですね、虫に関してはハダニという、ね、菌がつきます。はい、これどうしてもつきます。もう植物皆さん絶対もうアブラムシ、ハダニっていうのがつくと思ってくださいね。でハダニというのはまたねここのところにちょっとフリップつけておきますんで、この葉っぱにね白いなんかねふわーっとしたなんかカビみたいなのがついてるような感じになる、これがハダニという症状ですね。まあまだリサさんこちらの方にちょっとハダニね写真の視聴してあげてください。白っぽいやつです。葉っぱが白っぽくなります。でもう一つ貝殻虫っていうやつです。で貝殻虫っていうのはいくつかも種類あるんですけど、特に多いのが白くなる貝殻虫です。ちょっと綿っぽいやつですね、近くで見ると貝殻のように見えるんですけど、遠いとこから見ると綿っぽく見えます、ね、でこの葉っぱの付け根ここにつきます。ここね葉っぱの付け根に結構つきます。とかこの葉っぱの裏ですね、ここの裏に貝殻虫がよくつきます。こことかここにつきます。でそういった場合はね見つけたらスススーと、僕が一番おすすめしてるのはこちらですね、ベニカ X ファインスプレー、これは結構効きます。これついてない時も与えとくといいです。
ね、2週間に1回ぐらいサーサーサーってやってもらってね、つけすぎても全然病が例えば薬害にはありません。もうバンバンはビチビチに濡らしてもらってもいいですし、これお野菜にも効きますし他の植物にも効きますんで、ぜひお試しください。はい、で、まあ、あとはですね、もうとにかく直射日光ガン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 当てることです。で、もう冬の間はもう必ず室内入れてください。はい、でするとですね、こうやって葉っぱがガーッと茂ってきますしね、葉っぱがね、この先端につくんですよね、植物のこの枝の先端に。途中でつくことはないです。で、この幹がかっこいいですよね。幹がすっごいかっこよくて、こうなんか自然界を感じてね、かっこいいですよね。はい、で今僕はね、実はまあ初公開見せましょうか。僕社長室、僕の部屋に来るとかっこいいやつがあるんですけど、これ YouTube で見せちゃおうかな。はい、はい、盆栽仕立てにしていくやり方を皆さんにお伝えします。でも真似はしないでください。難しいです。正直言います。なぜかというと、こう曲げてきます。この力加減によっては中の細胞がね、壊れます。で、こっから腐ってきます。だから真似はしないでください。正直なところね、やめてください。難しいです。でもどこまでかっこよくなるかっていうのだけお見せしますね。あ、なるほど、こんなやり方があるんだっていうのだけ覚えておいてください。で、太い場合はやればいいです。でもこの細い部分、ここら辺とかね、ちょっとテクニックいるんでね、あ、こういう風なね、園芸の楽しみ方もあるんだなっていうので、最後までご視聴いただけると幸いかなと思います。はい、それじゃあもう簡単にパチパチとやっていきます。用意するもの、盆栽用のワイヤーです。こちらですね、盆栽用のなるべく太いやつ、中間サイズって用意しますね。これ番号とかありますんでね、もし本当にやりたい方は責任を負えませんからね、やる方は皆さん個人的にやってみてください。で、まあ、こういう風な太いやつですね、盆栽用、なるべくね、銀色よりもブラウン系のものがいいです。これは松の盆栽、例えば椿とかの盆栽に使うやつ、これホームセンターに必ず売ってます。で、こういったものをね、ペンチですね、ハサミでは切ったらダメです。はい、で、これを切ります。はい、で、ね、ですね、難しいんですよ、これが。まず太い部分に絡ませます。順番にこういったところにグッと円を打って絡ませます。2周ぐらい絡ませます。この絡ませ方、絡ませます。はい、そして次に曲げたい部分のところですね、ここに持ってきます。で、この部分を巻いてきます。で、だいたい斜め45度均等になるように、ここの力加減が難しいんですよね。こうやってるとね、皆さん簡単そうに見えますけど、こういう風にして曲げてきます。斜め45度ですね、こんな感じです。はい、で、そうすることによってこれがちょこっと曲がれるようになるのと、これが支えになります。この太い部分が支えですね。そこからもう一度こういったワイヤーを切ります。太いやつですね、太い枝には太いものです。で、平行ですね、これと平行にこうかな、あ、こっちか、平行にひっつけていきます。こうです、平行ですね、平行にして力いるんですよね。こういう風に平行にしてつなぎ合わせていきます。こうですね。で、この枝に次巻きつけていきます。あれ、ずれた、大丈夫かな。で、この枝に次巻き、この力の加減で折る方が多いんですよね。で、斜め45度にこういう風に巻いてきます。斜め45度です。こういう風に、これ全部を巻いてきます。こんな感じですね、斜め45度。この時に例えば細胞を傷めたりとかしてしまう方多いんですよね。で、こういう風な形にしてきます。はい、で、次にですね、一つ細いやつ、
細いやつですね。細いやつを用意しまして、でカットします。でこちらと平行線上、平行にこういうふうに絡ませていきます。さっきのワイヤーに添える感じですね。添える感じです。こういった感じで平行に持ってってから細い枝を巻いていきます。次に、まあ、こういうのもね、本当に、シミのガーデニングとして、まあ、こっからが折る人が結構多いですね。テクニックいりますから、こんな感じです。はい、でこれで一つの枝が出来上がりです。はい、でこっからですね。はい、今ちょっと正面にさせてもらいますね。この枝ぶりを変えてきますね。これ力いるんですけど、こういう風に曲げてきます。曲がってくでしょ、ほら曲がったの分かります？これの力の入れ方によってポキンと折る人がいるのと、細胞を壊したらダメです。こういう風にしてやっていきます。はい、で1個のラインができました。次にこのライン、こういう風に持っていきましょうか。こんな感じですね。これもこう持っていきます。わかります？でこれもこう持ってくるわけなんですよね。かっこいいでしょうね。わかります？横から見るとこうです。でこれもこう曲げてきますっていう風な感じにして、一個一個ですね、枝をねこういう風に作り上げていくんですよ。これが僕大好きなんですよね。はい、大好きです。でこれを絡めたまま外に置いておきます。で日光ガンガン出ます。でも失敗する可能性もありますからね。皆さん、松とかはできます。松とかはもう本当にこれ盆栽っていうやつです。で盆栽って楽しいですよね、皆さんね。で盆栽とかで検索すると、このワイヤーの仕方とかもね、やっぱり香川県って盆栽の発祥地です。そこのやっぱりね、盆栽名人とかの方が、ね、YouTube で動画アップしてますんでね、巻き方ね、最初に太く巻く、次に中間細いやつとかって言ってね、いろいろ勉強してね、こういうアデニウムもね、こういう風にできますから、盆栽仕立てにこう変えてね。ちょっとお時間いただきますけどね、今度ね時間がありましたらね、僕が作ったこれくらいのねアデニウム、こんなんでこんななったやつ、こんなもなんていうんかな、この木なんの木、気になる気になるって皆さん知ってます？あんな形のアデニウム今僕作ってます。はい、普通だったらこうなるじゃないですか。あれをこんな気にします。ボコンって枝が一個一個こうね、自分の好きな方向に向いてるんですよね。はい、でそういうのもね、僕大好きなんでね、ぜひ今度ね、その、仕立てたものを皆様にお見せしたいなと思いますんで、ちょっとね、話すことずれましたけど、楽しいです、アデニウム。ぜひね皆さん、ここ数年ね、まあ、このサイズで2万円ぐらい、ちっちゃいサイズでね、大体3000円から4000円ぐらいで販売されてますし、もちろんお花咲きます。はい、でお花の色がね、確実にピンクだとは限りません。いろんな色がありますんでね、そこら辺とはね、ちょっと咲かないと分かんない部分っていうのは楽しいところもありますからね、ぜひねこのアデニウムやってみてください。でポイントとしては、まあ、必ずですね、日光にガンガン出てください。で室内で楽しむのはやめてください。夏場玄関先に出してください。日光ガンガン出てください。もうお水毎日やってもいいです。もう30度超えるともう最高に喜びます。もう日光大好きです。で貝殻虫、貝殻虫とハダニっていう病気が来ますんで、この薬を散布してください。であと寄せ植え、ごめんなさい、植え替えって言った時はこの、わかります？ここにたくさんの水分が保ってるんですよね、塊根植物って。ですから必ずね、培養土ではダメです。必ずサボテンの土を使うといいです。はい、それか鹿沼土とかそういったものを入れてね、排水性のいい土を使ってください。でそれとですね、あんまり根っこが張りません。だから大きめのポットに植えないことです。はい、大きなポットに植えてしまうと保水性が良すぎて腐ってしまいます。ブカブカになってね、ね、で、ブカブカになったらもう必ず 100% 死にます。もう絶対します。ここが柔らかくなったらそれ戻りません。はい、だから水のやりすぎだけは注意してください。あとは、あまり大きなポットに植えないことです。もうちっちゃいポットでいいです。もうぎゅうぎゅうぐらい、これくらいのポットで全然構いません。
ね、で排水性の位置に入れてください、ね、でそんな感じでね、こういう風なアルミウム、まあ仕立てまだね途中かもしれないので、こういう風に仕立てて、こういう風にしていくとね、横から見るとむちゃくちゃかっこいいんですよね。はい、でちゃんとねこうしたら、今ちょっと葉っぱあっち向いてますけど、こう上向いてくるんですよね。時間が経つとね、こういう風に描いて、こういう風にねゆっくりやると自分の好きな枝ぶりっていうのができますから、わかるでしょ。こういう風にするとね、もうちょっとこうするとあらかっこいいでしょ。平行にこういう風に持ってきて、これもねぐわーっと変えていくんですよね。向きもう好きな形に持ってくってね、これあんまりするとこうボキッと折れたり、細胞崩れてここから腐ってきて全部腐るっていうんでね、あんまり真似しないでください。はい、でも本当にね失敗覚悟いいよっていう方やってみてください。面白いですよ。ということでね、まあ、今回のアデニウムアラビカムすごい人気ある。今、うちには10ポットぐらいあります。この大きいやつはね、もう 2,3 個しかないんですけど、ちっちゃいサイズはありますんでね、あのここの開口のところを楽しんだりとかってしてください。でまたね、分かんない方、アデニウムの育て方っていうことでね、まあ僕以外の方でも YouTube アップしてる方いらっしゃいますし、あとウェブとかでもねアデニウムの管理方法とかって載ってると思いますんでね、そこらを、参照した上で育ててみるといいかなと思います。今回はですね、今回アデニウムを紹介させていただきました。まあ次回はですね、カラーリーグのね、例えばアジュナとかいろんなものに対して説明したいと思いますので、ぜひね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。あとよかったらね、こういう商品の植物に関してはね、ぜひね、勉強になりますんでね、グッドボタンを押してください。よかったなと思ったらグッドボタン、あ、ダメだったらこれでいいです。たら、あ、話す内容が悪かったなとかって思いますんでね、ぜひ話す内容が良かったらグッドボタンを押してください。あ、分かりやすかったなと思ったらグッドボタン、え、ちょっと分かんなかったなと思ったらこれでいいです。はい、でまたチャンネル登録の方よろしくお願いします。以上です。ありがとうございます。
広がりました。広がったで、これがまたちょっとこう形を自然っぽくしてくる。OK、 かっこいい。はい、完成です。